デンマークより赤旗日曜版電子版のスタートをお祝い申し上げます。この知らせを受けて、日曜版が日本国内のみならず、海外にいる私たちもリアルタイムで読めると心を躍らせています。私は半世紀以上の歳月をデンマークで暮らしています。そして今年の4月から5人の筆者の一人として日曜版の連載エッセイコーナー風の色を担当し、日本と異なったデンマークの社会事情や人々の考え方などを活字に載せて発信しています。私にとっての日曜版は日本社会の時事や文化を深読みでき、有意義な知識と情報の源だと思っています。電子版という新しい情報ツールが日本を、そして世界を見れるグローバルな視点を育てることにつながりますように期待しております。